相変わらずガーシーの記事が多いんですけども、ガーシーの週刊誌の記事っていうのはやっぱり圧倒的に多いという反面、偏りがあってですね、ガーシーのことを褒めてるっていうか、どっちかというと好意的に出してる週刊誌と、どちらかというと否定的な週刊誌と、新聞もそうですけど、全く扱わないメディアというのがあるっていうのは、皆さんご覧いただいていれば、大体ガーシーって出てくるのは、東スポさんか、あとはデイリーさんかとかそんな感じで、否定的なところが女性自身さんとかかな、それ以外のところは実は書いてないんですよね。で書いてないメディアっていうのは三木谷さんのところに忖度してるということで、どこの記者とは言いませんけど、複数の方が三木谷さんの悪口を言われると書きたいけど書けないっていうことです。むしろあえて拡散しないようにガーシーのことを肯定も否定もしないと。一方で書いてるメディアさんはやっぱりもう再生っていうか閲覧してもらえると、ビューが上がるということで、三谷さんと直接何の関係もないところは書いてるのかなと。これが日頃僕が言っているメディアっていうのは、テレビは核兵器に勝る武器で、メディアは国民を洗脳する装置っていうところをですね、真実を伝えたがらないと。週刊誌とかスポーツ紙なんか一番分かりやすいのは、絶対にコンビニの悪口は書かないんですよね。コンビニに売ってもらわなきゃいけないから。これはもう全ての人がはっきりと言いますよね。我々はコンビニの悪口、キオスクの悪口が書けませんと。まず国民の皆さんは、メディアというのは NHK を除いてはスポンサーに不利なことは報道できませんっていうのは、これはまずもって理解をしておいていただきたいことなんです。だから NHK があるんだということです。正確に言うと NHK があるっていうよりも公共放送があるっていうことです。公共放送の定義っていうのは、税金をもらわない、大企業からも CM 料をもらわない、所得の多い少ないにかかわらず国民から直接一定の額の受信料というもの、いわゆるお金を徴収して国民目線で悪いことをする、暴走する傾向がある国、いわゆる政府ですよね。自治体も含めてですけども、行政機関、裁判所も含めて国、税金で運営している組織を批判できるのが本来の NHK に期待されているものであり、もう一つがそういう大企業が政治家やそういった国家機関にお金を渡すことによって報道が曲げられる、悪性が引かれるっていうのが過去に人類が経験したわけなので、だから公共放送というものを作って、たくさんお金を稼いでいる人からも生活保護の方からも受信料を取るというような制度でスタートしたと。僕の言ってるのは日頃それをずっと言い続けてるんです。生活保護の人も本来受信料を払うべきなんですよ。これはもう明確に放送法には民放のテレビ局は契約しなくていいとなってますが、生活保護の人は契約しなさいとなってるわけですね。で、後から受信料を免除するというような規約を、これは法律じゃなくて総務大臣の総務省令で決めたと。そこがもうそもそも間違ってるわけですよ。受信料制度自体を正しく理解できていない総務省の前の郵政省の前、逓信省の時からそこが崩れてきたんだと思います。もう一度ざっくり言うと、ガーシーの報道する報道機関、報道しない機関、そして批判する機関があると。でこれをなぜそういう報道機関が分かれるかというと、バックにお金を出してくれてるスポンサーに忖度をしている。この忖度をしなくていいのが本来の公共放送 NHK の姿であって、政府や裁判所、我々国会であったり大金持ちが国民に対して配信行為をする、いわゆる悪いことをしていれば、公共放送の NHK が本来はそれを報道しなければいけない。しかしながら NHK は一切そういった本来の役割、公共放送の使命、役割を果たさないので、国民がなぜ受信料を払わなきゃいけないのかっていうことを戸惑ってるわけですよ。今こそ説明しなきゃいけないんですよ、NHK は。受信料制度は何なんだと。どうして税金のようにお金をたくさん稼いでる人も全然収入がない人からも受信料を取るのかについて、年金生活者からも受信料を取ってるのはそういうことなんですよ。でどっかのバカな政治家なのか官僚が、生活保護の人はかわいそうだから免除しようなところから崩れ出して、でさらには最近で言えば学生も免除しましょうとかっていうね、それだったらたくさんお金もらってる人からたくさん取れよってなっちゃうわけですけど、結局免除した分は他の
人が負担しているわけですから、そもそも NHK 自身が公共放送の仕事をしてないわけであれば、もう NHK なんていらないからみんなで受信料を払うのをやめましょうと。受信料払うのをやめれば NHK 潰れるわけですから、もう一度公共放送が必要なのかどうか、そこの時に議論したらいいと。